レイラです。メイです。ピンクラテ DV 始まるよ。イエーイ。はい、ということで今回は録音した音声だけでどれだけ会話ができるのか検証してみたです。イエーイ。はい、ということで事前に2人とも2分程度の録音しました、しました。はい、で今から会話がどれだけできているのかというのを見ていきたいなと思います。自信のほどは結構ね、ちょっとレイラちゃんに合わせていったつもりはあるっちゃあるので、もうできたんじゃないかなっていう感じですね。あ、私も結構メイちゃんに合わせたというか、まあ、日常会話的な感じを来たね。はい、来、はい、た。じゃあもう成功でいいですかね。そうですね、もう見てあげましょうか。まあ行きましょうか。せーの、どうぞ。はい、お願いします。あ、そうですね、焼きそばパンがちょっとあれかなって感じですね。うん、冬がちょっと朝が無理ですね。そうですね。え、逆にどうですか。うん。なるほど。うん。爬虫類系かなって言われる。なんか知らんけど。そう、なんかトカゲとか。めいちゃんさ、今日の朝ごはん何食べたの。レイラはね、おにぎり食べたの。おにぎりの具はね、鮭だよ。レイちゃんは何のおにぎりの具が好き？そうなんだ、初めて知った。え、昨日さ、なんか面白いことあった？レイラはね、あんまりなかったかもしれない。ステラね、最近ずっと前らへんの席だからね、すごいね、寝れない。寝ちゃダメだけど寝れないの。そう、じゃあ行きますね。はい、行きます。え、姉ちゃんさ、今日の朝ごはん何食べたの？おにぎりの具はね、鮭だよ。今おにぎりの話してるのに初めて知った。え、逆にどうですか。え、昨日さ、爬虫類系。なんだ、爬虫類。なんだ、爬虫類系と思った。わかんない。なんか、トカゲ。あんまりいい席じゃなかった。なんか一番前の席で、で真ん中の列で、そう、一番前だったの。なんか、レイラなんか週1時半やる。そうそうそう。え、姉ちゃんは今どこら辺の席なの？はい。あ、そうなんだ。めっちゃいいね。最近ずっと前だからね。いいな、すごいね。かな？ね、寝れない。とか、めっちゃダメだけど寝れないの。そう。です。はい。え、姉ちゃんってさ、学校でさ、どんなキャラなの？怖いよ。そのまま、あ、そのままなんだ。白い感じが。え、めいちゃんはさ、何なのかな。めいちゃんから見て、レイラってどんな感じ。逆に何感じますか。どんなキャラだと思う。第一印象からこったいな。
違うけど、だいたい7時半に起きます。はい、ありがとうございました。ねえ、なんか会話した？バッチンしよった。タラコ。でもさ、テンポは良くない。テンポはなんかさ、ちょっとずらせばって感じだけど、まあまあまあ。話すテンポとかなんか間。めっちゃ無視しちゃって。とか言って何がということで、これは初見プレイみたいな感じだったかな、うん、またいつか、あ、またいつか、次、あ、次次まあ、まあ、今回はいっぱいということで、そうですね、お話のテーマとかあったらちょっといけたかもね。確かに確かになかったからね、今回は自分たちでね、ポンポンたらこうとか言ってとりあえず何がとかなんかこんな感じで終わってしまったんですけど一人で喋るのは、まあ、楽しくないよっていう感じで、そうこうやって喋ってるのがね、ないよっていう感じで、はいはい、じゃあ今回はこれで終わりにしたいと思います。そうですね、もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、通知をよろしくお願いします。バイバーイ。